の人は人生をカメラだと思ってる。現実に起きたことが自分に映って心が傷つくと思ってるんです。でも本当は映写機型なんです。感謝してます。こんにちは、マルカンアプリです。ひとりさんのものの見方は多くの人と少し違います。ひとりさんによると、過去は変えられるけど未来は変えられないそうです。それって反対ではと思うかもしれませんが違います。目線を変えることで常識だと思っていたことは覆り、代わりに楽で幸せな道が見えてきます。今回もそんな不思議なお話です。ひとりさんが言うには、人間の心は傷つかないそうです。そんなはずがないと思ったのではないでしょうか。実際に傷ついていたり、傷ついた人を知っていたりするかもしれません。でも実はそれは私たちの考え違いだとしたらどうでしょう。今回は心と心の傷の正体についてのお話です。これを理解すれば、もう心が傷ついたように感じることはなくなるでしょう。そしてあなたの目の前の現実はいい方にひっくり返ってしまいます。他では聞けないお話です。ぜひ最後まで聞いてください。心は傷つかないって話します。心は傷つかないんです。よく言うでしょ、私ちっちゃい時からいろんなことがあって心に傷がついてるんです。でも本当は心は傷つかないんです。初めて聞いたでしょ、ね。私の話はね、過去は変えられるけど未来は変えられないとか、普通の人の言ってることと少し違うんです。その中でもこの話は相当分かりづらいです。心は傷つかない。そうなると今まで私が悩んでたのは何だったんだろうって、皆さんが苦しんでた問題は何だったんだろう。では今から心はなぜ傷つかないかをお話しします。拍手してください。人間の心っていうのは、これ信じなくていいですよ。これ信じるっていう方が無理だと思ってるから、今まで話さないんですからね。何かここへ来た時同じ私と波動を感じたんで、この人たちなら大丈夫かなということで人の心、魂というのは実は神様からいただいた分け御霊というものなんです。神様の命をいただいている、それが心の正体なんです。で、神様の分け御霊というのは実は光なんです。私等しが言えませんからね、適当に判断しながらやってください。光です。だから心の正体は光なんです。だから光を傷つけることはできないんです。わかりますか。今光が当たってるから、こうやってやっても傷つかないんですね。では傷つくってなんだろう。いいですか。映写機を想像してください。映写機というのは中に光がありますよね。それがフィルムを通して光になって、フィルムを通して光がフィルムに当たって現実が出てきますよね。いいですか。ここまでちょっと頭の中で覚えててくださいね。例えばですね、30人学級があるとしますね。そこに暴漢が入ってきました。刃物振り回して3人が傷つきました。いいですか。そうすると傷ついた人もそうだけど、残りの27人も心に傷がついたから、精神的にカウンセリングしようとか、いや、カウンセリングしちゃいけないんじゃないんですよ。
この中にカウンセラーの人もいるか分かんないんですから、それはもう必要ですからいいんですよ。ただ私が言いたいのは、残りの人に傷がついたからカウンセリングして直してあげようって言うんだけど、心は傷つかないんです。なぜかというと叱りだから。いいですか。昔のことを考えてください。昔の人って、私たちの親って戦争を乗り越えてきたよね。でそういう人たちいっぱいいたけど、こっちの防空壕に行ったから死んじゃったけど、こっちの防空壕で私たち助かったんですっていう人いっぱいいるんです。でそういう人がカウンセリング受けてますかって言うと、受けてないんです。ただ私たち運が良かったからで終わりなんです。で昔は例えば子供屋なんかも、戦国時代ね、初陣つって初めての戦屋なんか行くと、周り中死んじゃってもその人だけ死なないと、お前はすごく運のいい子だから何があっても死なないよって、だからお前は運がいい子なんだよって言われちゃうと、それだけなんです。わかります。だから運がいい子だよ、だから運がいいからお前はこれからも怪我も何もしないよって言うと、あ、そうなんだって思うんです。ところが戦国時代ならそれで終わりだったのに、今はお前は大変な思いしたからかわいそうだったねとか、心に傷がついてるからとか言われると、ちっちゃいことわかんないから、私は傷ついてんだと思うんだよね。思うんですよ。で、じゃあ傷のついた部分は何ですかっていうと、さっき説明した映写機のフィルム、思いというのがあるんですよ。思いに傷がついてるんですよ。わかります。フィルムに傷がついてるんです。例えば私なんですけど、私は中学校しか出てないんです。この前高校のことをハイスクールって言うんですけど、これから私中学でっていうのをやめました。中スクールという、ことにしました。でこの、中スクールはいいんですけどいいですか。私は中学校しか出てないから、社会へ出て損なんじゃないかとか、バカにされるんじゃないかという思いというフィルムを入れとくと、なぜか社会に出た時それが映し出されるんです。そうするとバカにする人が出てくるんです。でも私はただの一回もね、バカにする人間も出てきたことないから、バカにされたこともないんです。普通の人は人生をカメラだと思ってる。現実に起きたことが自分に映って心が傷つくと思ってるんです。でも本当は映写機型なんです。だから自分が魂でここに思ってる思いというフィルムを置くんです。それが映し出されたのが社会なんです。だからいろんなことが思いによって映し出されるんです。だから私は中学でだからバカにされるんじゃないかっていうと、バカにするやつが出てくるんです。そうすると、あ、やっぱりバカにされたって言って、ここにさらに傷つくんです、フィルムに。そうするとまたそれが映し出されると、またそいつが出てくるんです。でエンドレスに出てくるんです。だからといってね、いいですか、じゃあ思いだけ変えればいいんだっていう人がいるけれど、それだけじゃないんです。例えば思いを変えますよね。思いというフィルムを変えると、世の中が変わって見えてくるんです。で変わった現実が出てくるんです。すごい分かりづらいでしょ。大丈夫ね、いいかい。自分が思ったものが自分の光に映し出されて、いろんなやつが出てくるんです。で嘘みたいだけどそうなんですね。そうすると、この世の中ってじゃあ思いを変えればいいんですかって言うと、この世はそうじゃないんです。あの世は思えばいいんです。あの世はカツ丼と思うとカツ丼出てくるんです。そうねんの世界ですから。ところが今こうね、女性の方、ああ綺麗になりたいな、綺麗になりたい、綺麗になりたいってずっと朝から思ってても、例えば頭が寝癖がついてるとすると、寝癖はそのままですよ。綺麗になりたいなと思ったら、櫛入れるとか、お化粧するとか、
赤いセーターが欲しいって言うと出てくるのがあの世なんです。だけど今白いの着てるとすると、赤いドレスが欲しいと言ったら赤いの買うか、これ赤く染めるかしかないんです。で、この世は思いと行動なんです。この星はそういう星なんです。だからこの星では思ってるだけではダメなんです。思ってるとチャンスが来るんです。だから私は中学で得なんだ、早く飽きんどになりたい、早く先出たい、例えば高校で3年、大学で4年、7年間私先走りたかったんです。でマラソンでもさ、7年先走っていってると相当先行っちゃいます。もう皆さんが走るときにはゴールにいます。だから私はそれが得だと思ってると、得なチャンスが来るんです。で、そのチャンスに対して行動すればいいだけなんです。だから思うと必ずチャンスが出てくる。で、チャンスが出てきたらそれを掴んでいけばすごく得な人生になって、難しくもなんともないんです。いいですか。秀吉って言いますよね。秀吉って最下級のお釈迦さんから来たってこと、実は畑も持ってないからお釈迦さんの下だったんです。で、その人が一番最初に望んだことは、侍になりたいけど、侍ってなれないんです。いきなりなれたのは足軽なんです。で、足軽かじゃないんです。足軽も織田家という、大体殿様自体がいつ殺されるか分かんないような、本当にもう会社でいうと潰れかかったようなところの本当の一番下でしか入れなかった。そこの足軽しかなれなかった。そうすると、あ、足軽になれた、よかった。それでその足軽のチャンスをつかんで一生懸命やると、下っ端の侍になるチャンスが来るんです。で、それをなんだ一番下かじゃなくて、ああ侍になれた、嬉しい嬉しいって言ってると侍大将になるチャンスが来るんです。そうすると今度は大名になるチャンスが来るね。それでその大名になるチャンスが来て、ああよかったって喜んでると天下を取るチャンスが来るんです。でも無理はしてないんです。何の無理もしてないの。よかったよかったと思いながら来たチャンスを掴んでるだけなんです。で、この世は思いだけではダメなんです。思いってこう思うことね。思うことは大切だけど行動しなきゃいけないんです。この星はそういう星なんですね。いいですか。フィルムを変える。で、急にフィルム変えなって言っても変えられないでしょ。だから言葉変えなね。天国言葉喋ろうよ。最近幸せを呼ぶ幸せ言葉って言ってるのね。ついてるとか感謝してるとかありがとうとかね。あと地獄言葉っていうより不幸を呼び寄せる不幸言葉だよね。だからね、ついてないとか不平不満愚痴泣き言とか言ってると、そういうフィルムを入れてるのと同じなの。で、それが映し出される。だからお釈迦様もね、キリストも何を言いたかったかっていうと、この話だけなの。ただ昔映写機とかなかったの。ないからああいうすっごい長い説明になっちゃったんだけど、あなたの思いがこの世を映し出すんだよって言いたかっただけなのね。だから今は映写機だって言っても誰だってわかるじゃない。だから心は傷つかないの。で、急にこういう話ってされるとなかなかほらピンとこないだろうから、どうしたらピンとくるかいろいろ考えたの。会社行くと、横暴な上役がいて毎日バカ野郎とかって言われるんだ。それがもうそのバカ野郎って言葉にすごく傷ついて、もう自分はもう死にたいぐらい気が傷つくんですって言うけど、じゃあお前バカ野郎って一回言われるたびに3万円くれることになりましたって言って、そうすると今日は10回言われましたって言うと30万になっちゃって明日何回言われるだろうって思うよねってってことは、バカ野郎で傷ついてんじゃなくて自分の思い方で傷ついてるんだよねって、なかなかバカ野郎1回で3万円くれるとかないと思うけど、物の考え方ってね、自分がどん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 怒られた時、これをね、自分が出世したら
やる可能性があるんだ。こんな嫌な思いをいっぱいして、自分はやらない人間になっていくんだ。ね。それから、もううちの上役は本当にもうバカバカして、私に尻拭いさせてってこの前言ってたの。男の会社絶対辞めるなよ。お前に尻拭いさせるってことは、上は相当抜けてんだから、間違いなくお前出世できるから。ね。もうちょっといてごらん。物って考え方だよねって、ここのフィルム一つでどうにでもなるよね。で、考え方変えて言う言葉変えると起きる現象が違ってくるの。そしたら行動してください。で、行動すれば絶対に幸せになれますよ。これが、心は傷つかないって話です。感謝してます。昨今はあらゆる方面で心のケアが実施されています。心に傷を負った人が多いからなのかもしれませんが、実は心は傷つくものではありません。それを理解するために、まずは心の正体を確かめましょう。心とは魂であり、すなわち神様からいただいた分け御霊がその正体です。分け御霊は光です。光は傷つくことがありませんから、心が傷つくことはありません。しかし私たちは実際に傷ついたと感じることがあり、ではそれは一体どういうことかと思うでしょう。心の傷だと思っているのは、実は思いの傷です。思いとはその通り自分が思っていることです。例えば学歴がないから馬鹿にされたり損するかもしれないという思いを持っていたとします。すると思いがそれを引き寄せて、現実で馬鹿にされたり損をしたりということが起きます。当人からすると現実に傷つけられたと感じるかもしれませんが、本当は自分の思いがそれを作っただけです。同じく学歴がなくても、それを気にしていなければ傷つくようなことは起きたりはしません。映写機を思い浮かべてください。映写機はフィルムに光を当てて映像を作ります。フィルムを思い、光を心、映像が現実だとしましょう。映像を見て傷ついたあなたは、現実によって傷つけられたと認識します。しかし実際には、その映像たる現実を作ったのはフィルム、すなわち思いです。光はそれを通しただけ。だとすれば、あなたが傷ついたのは現実が原因なのではなく、思いのせいなのです。そしてこのことは思い次第で現実が変えられるということも示しています。フィルムを変えれば映る映像は変わってきます。学歴のことで言えば、学歴がないことがマイナスだと思うのではなく、学歴がないからプラスがあると思えば、そういう現実が映し出されるということです。ただし思いを変えるだけでは現実まで変えるのは難しいかもしれません。この星は行動の星ですから、思いに行動を加えれば現実は大きく変化します。まず思いを変えるとチャンスが巡ってきます。それを活かすよう行動すれば成功します。このことは歴史上の人物を見てもわかります。秀吉は土地も持たない農民から足軽になりました。そして足軽の仕事を一生懸命やって侍になり、また懸命に尽くして侍大将になり、やがては天下を取ったのです。もし秀吉が農民出身だから足軽にしかなれないとふてくされていたら、こんな大出世はありえなかったでしょう。これを奇跡だと見るのは思いの力を知らない人です。思いと行動が現実を作ります。秀吉は無理して何かをやったわけではありません。思いを決めてそれに従って行動しただけです。その思いによってチャンスが勝手に向こうから到来したのです。もしあなたが目の前の現実を変えたいなら、フィルムである思いを変えましょう。思いを変えるのが難しいなら、まずは言葉を変えましょう。地獄言葉、不幸言葉をやめて、天国言葉、幸せ言葉を使うのです。言葉が変われば思いはそれにつられて変わっていきます。
課長が嫌なことをあなたに言ったからと、それで暗い気持ちになってはいけません。いずれ自分が上に立った時に、そんなことを言ってはいけないということを教えてくれているのだとありがたく受け流しましょう。言葉を変えて思いを変えると、起きる現象は確実に変わってきます。そこにはチャンスがありますから、それに従って行動するだけです。現実によって心が傷つけられる世界にいる間は、その現実を制御することができません。よっていつまた傷つくかもしれないと怯え続けることになります。現実を作っているのが思いだと理解すれば、あなたのコントロール次第で思いはどうにでもできて、現実も思うがままです。どちらの世界にいるかはあなたが選ぶことです。私たちの心は決して傷ついたりはしません。なぜならばそれは神様だからです。神様からいただいた光をどう照らすかはあなた次第です。私たちはみんな神様から分け御霊をいただいています。幸せに楽しく暮らすよう神様がこの世に送り出してくれました。傷つく現実をわざわざ生み出す必要はありません。天国言葉で思いを変えて、私たちにふさわしい現実を映し出しましょう。少しでもいいなと思ったら、応援の意味も込めて、グッドボタンとチャンネル登録お願いします。あなたに、すべての良きことが雪崩のごとく起きます。それではまた、次回の動画でお会いしましょう。感謝してます。